俺のインスタライブでサチオとサチオの親と俺の親が挨拶し合っとる。やめろマジで。めっちゃ最高な空間じゃん。俺のインスタライブでさ、サチオの母ちゃんが電波悪いって言って、で俺の母さんが電波悪いよって言って、ヤスくんのお母さん、サチオのお母さんこんにちはって初めまして。最高っすね。他でやれ他で。サチオもヤスもめっちゃいいやつですよ、本当に最高だから、多分お母さんも素敵だと思う。お母さんに会いたい。ユキコ、ユキコと名前なら誰だろう、ヤスの。ミエ、ミエ会いたい。そうだね、その呼び名にしよう。ユキね、一度会いたいですね。いや本当にぜひぜひ。ラジャー呼んじゃおうよ。いやだ。いや本当そう思います。僕もみんなママは同じ思いで見てるのよって。僕の親も多分そうやって見てくれてると思う。見えねえ見えねえって言うな。見えねえ多分雪ねえ。面白い。ママ全てのママありがとう。いいね、最高。やめようかな、もう恥ずかしい。ゆきねえとみえねえに歌歌ってあげて、もっとあんま歌ってあげてよ、ゆきねえとゆきねえとみえねえに。あんままんま。まあ、いつかズボン履かなくても、その辺ちょっと。テレレレレテテテ。ヤスがママたちに向けて一曲歌うから、ちょっとみんな聞いてて。超嫌なんだけど。まあ俺はエンターテイナーだからやるけどね。初夏の晴れた昼下がり、私は生まれたと聞きました。母親の喜びようは大変だったと聞きました。ただまっすぐ信じる道を歩んでほしいと願い込めて、悩みを満たす末にこの名を私につけたと聞きました。我が家はあの頃からやはり裕福な方ではなく、友達のおもちゃや自転車を羨ましがってばかり、少し困ったような顔でごめんねと繰り返す花の隣でいつまでもいつまでも泣いたろう。私の全てを許し、全てを信じ、全てを包み込んで、惜しみもせずに何もかも私の上に捨てねえなのに、名前を私はそれでも気づかずに思いのままに過ごしてきたのでした。全てのままに届け。強さの意味を履き違えて、喧嘩や悪さばかりを繰り返し、勝手気ままに遊び回る本当にろくでもない私が、真夜中の静けさの中忍び行った時も、狭い食卓の上には茶碗が並べられていました。自分の弱さに目を背け、言い訳やごたくを並べ、何もせずにただ毎日をダラダラと過ごし続け、浴びるほどに飲んだ私が明け方眠りに落ちる頃、まだ薄暗い朝の街へ母は出て行くのでした。名前を私はあなたに言ってはいけない、決して口にしてはいけない言葉を加減もす
せずに投げつけてはあなたの心を踏みにじったのに甘よあなたはそれでも変わることなく私を愛してくれました。木漏れ日のようなぬくもりで深い海のような優しさで全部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 あなたの背中に追われながら眺めた八重瀬だけの夕日は今日も変わらず金色に街を染める、yeah! 最高過ぎるほどの頑固さもわがままも卑怯な嘘も全てを包み込むような愛がそこにはありました。あなたのもとに生まれ落ちたことはこんなにも幸せだった。今頃ようやく気づきました。こんなバカな私だから春先の穏やかな朝に新しい命が生まれました。あなたのようによく笑う宝石みたいな女の子を優しさの中に凛々しさを秘めた人になるようにと願い、あなたの一番好きな花の名前をつけました。マジでヤスの歌は本当宇宙俺は宇宙を感じてるよ。宇宙ママたち泣いてるかもしれない。いやマジで間違いないどう？めちゃくちゃいいライブじゃん本当。ま、電気消えた。あ、うわ、やばいやばいやばい。あれ？どこから？下？あ、そこや。オッケーオッケー。どうかな、ママじゃない人たちにも届いてたら嬉しいよねパパにも。ここで社長の母ちゃんがミエさんとか言った何ミエさんなんか言ったんかな